スマスパーティー本当に楽しかったね。うん、今年一年の総決算って感じだった。楽しいことしかなかったもんね、アリさん。まあ確かに楽しかったな。元々言えばアリサちゃんがクリスマスパーティーを提案してくれたおかげだよ。ありがとうね。いやいや、あれは提案ってつもりじゃなくてだな。アリサ、顔が赤いよ。トナカイの鼻より赤い。そんなややこしいものと比べな。だけどクリスマスって街の雰囲気とか色合いで、なんていうか無条件で気持ちが楽しくなっちゃうよね。そうそう、体が勝手に反応しちゃうみたいな感じ。私子供の頃からずっとそうだったもん。私もそうだった。あ、そういえばさ、みんなサンタクロースって何歳くらいまで信じてた？あのさ、私それってマジでわからないんだけど、みんな子供の頃はサンタクロースって本気で信じてたわけ？つーか、よくあんな話が信じられるよな。え、アリサは子供の頃からサンタクロース信じてなかったの？うん、全く。え、そうなんだ。それじゃあサンタさんにクリスマスプレゼントとかもらわなかったの？いや、普通にばあちゃんにクリスマスプレゼントこれ買ってって言って買ってもらってたけど。その頃からアリサはアリサだったんだね。私はね、小学校3年生ぐらいの時、絶対にサンタクロースを見ようって思って、お姉ちゃんと2人で布団の中で寝たふりをしてたの。わあ、ユリ先輩と2人で？想像するとなんか可愛いね。そうしたら部屋のドアがガチャって開いて、ゆーっくりお父さんが入ってきて、枕元にプレゼントを置いていったの。見ちゃったんだ。そしたらお姉ちゃんが、リミ、明日の朝お父さんにはサンタさんがプレゼントをくれたって言うんだよって。ユリ先輩って大人だな。答えは？サンタクロース何歳くらいまで信じてた？え、サンタクロースはいるよ。今日も商店街でたくさん見かけたし。それはそういう衣装を着た人な？けど私もいると思うな。出た。私は小学校の頃、男の子にサンタなんかいないって言われてすっごい喧嘩しちゃったことあるんだ。小学生の頃からやっぱかすみはかすみだな。全然変わってねえし。今はさすがにソリに乗ってやってくるサンタクロースはいないかもしれないって思ってるけど、それでも私はサンタクロースいると思う。意味わかんねえ。だってさ、今日のパーティーみんな本当に楽しそうだったじゃん。喜んでくれてたじゃん。きっとサンタクロースがみんなに楽しい時間をプレゼントしてくれたんだよ。はあ、なんだその無理やりなまとめは。なるほどね、確かにそうかもしれないね。さあ山で何言い出してんだよ。私まさかチスパのみんなまでパーティーに来てくれるって思っても見なかった。おかげで本当に幸せな時間を過ごせたし、私にとって最高のプレゼントだったんだ。あんなことサンタクロースがいなきゃできないと思う。ん？ということは？あ、もしかして。どうしたのカスミ。チスパのみんなをライブに呼んだのはアリサだよ。サーヤにとってはアリサがサンタクロースってことじゃん。はあ、なんでそういうことになるんだよ。けど確かにカスミの言う通りかも。そっか、私にとってはアリサがサンタクロースだったのか。ほら、サンタクロースは本当にいたじゃん。つか私はヒゲ生えてねえし。アリサンタクロース。答えうまい。そっか、アリサちゃんがサンタクロースだったんだ。お姉ちゃんにも報告しておかなきゃ。やめろって、話をでかくすんな。ん？あ、雪だ。ほんとだ、雪が降ってきた。なんかすっごく綺麗。こ
んな時間をみんなで一緒に過ごせたこと、これって最高のクリスマスプレゼントだよね。うん、そう思う。みんな、今日は本当にありがとうね。メリークリスマス。あ、こんにちは。そんな大きな袋を抱えて買い物ですか？私は今、商店街でやったクリスマスの後片付けを手伝ってるんです。クリスマスの飾り付けを片付けたら、次はすぐにお正月の飾り付けですね。1年って本当にあっという間に過ぎちゃいますよね。そういえば先日はサークルを貸していただいてありがとうございました。はい、もうすっごく盛り上がりましたよ。みんな本当に喜んでました。あ、だけど一番喜んでたのはもしかしたら私かもしれないですけど。え？実はですね、アリサが私の昔のバンドのメンバーをこっそり呼んでくれてたんです。本当は私も呼びたいなって思ってたんですけど、なかなかみんなには言い出せなかったんです。それをかすみとアリサが叶えてくれるなんて全く思ってもみなかったですよ。あのアリサがですよ。驚いちゃいますよね。だけど今回のことですっごく思いました。アリサって本当に優しいんだなって。いつもは友情とか仲間とか言うと背筋がゾクゾクするって言ってますけど、本当はアリサって友達思いなんですよね。アリサとは中学の頃から一緒の学校だったんですけど、まさかこんなに仲良くなれるなんて全然思ってなかったですよ。チスパのメンバーもライブの後アリサの本性を見てびっくりしてました。夏なんて市ヶ谷さんともっと早く仲良くなりたかったってずっと言ってましたもん。けど仲良くなることに早いも遅いもないですよね。これから夏たちとポキパのみんながもっともっと仲良くなってくれたらいいなって思います。あ、そういえばライブに来てくれた人やお世話になった人にこれを渡してるんですけど、まだ渡してませんでしたよね。これはライブの時に会場を飾り付けたオーナメントです。みんなに渡しちゃったんでもうこれだけになっちゃいましたけど、よかったら一つ持って行ってください。とてもお世話になりましたもんね。はい、どれでもいいですよ。なるほど、やっぱりサンタを選びますか。それを選ぶかなって思ってました。はい、もちろん私たちも全員持って帰りましたよ。私はこれです。今日もしっかりカバンにつけてますよ。この星型のオーナメントです。なんか自然とこのオーナメントに手が伸びちゃったんですよね。本当に何も意識してないのに自然と星型のやつを選んでました。なんかその瞬間、私って本当にポピパが大事なんだなって実感しちゃいました。で、帰りにみんなが選んだオーナメントを見せてもらったんです。そうしたらポピパの全員星型のオーナメントを選んでるんですよ。偶然なんだけど、偶然じゃないっていうか、みんなも私と同じようにポピパが大好きなんだなって思ったらすっごく嬉しくなってきちゃって。で、ごめんなさい、私ばっかり話しちゃいましたね。なんか誰かに聞いてもらいたいっていうか、自慢したいっていうか、そういう気分だったんです。あ、そうだ、まだサークルのオーナーさんにオーナメント渡してなかったんですよ。もしよかったら渡しておいてくれませんか？オーナーさんに渡すオーナメントは決めてあるんです。オーナーさんにはこれです。ポッピンパーティーのロゴ入りオーナメントです。オーナーさんだけ特別な理由ですか？それはもちろん、私たちポッピンパーティーが来年もサークルでクリスマスライブができるように宣伝活動ですね。あ、それじゃあ私片付けの途中だったんで